こんにちは、エマです。皆さん、最近はいかがお過ごしでしょうか？今日は1月31日の土曜日で、せっかくの休日なので、外に出て何か楽しいことをしようかなって思ったんですけども、今札幌は猛吹雪で、ちょっと外に出られるような状態ではないので、今日はお家の中でみんなに私の1月のお気に入りのものたちを紹介しようと思います。最近本当に寒くて風邪をひいてしまったので、私は今日温かい紅茶を作りました。これは私のお気に入りのローズ風味の紅茶です。みんなもぜひ温かい飲み物を用意して動画を見ていただけると嬉しいです。今日はみんなに私のお気に入りの本、ポッドキャスト、音楽、キャンドルとか小物とかいろいろ紹介したいと思ってます。まず一つ目は、この美味しいご飯が食べられますようにっていう高瀬淳子さんの作品です。この本は、もうここにも書いてあるんですけども、芥川賞受賞作品で、恋愛小説とかミステリー小説とかホラー小説とか、そういうどのジャンルとも言い切れないような作品で、あらすじをみんなに紹介すると、この物語は、まず真面目で損をしがちなおしおっていう女性が、か弱くてみんなから守られがちな足川っていう女性社員のことが苦手で、足川はよく仕事を早退したり休んだりするから、手作りのお菓子をそのお詫びとして職場に持っていくんだけども、その手作りのお菓子がニタニっていう男性社員は苦手で、とある日、お仕事ニタニが仕事帰りに居酒屋に行って、いろいろ話す中で足川をじゃあいじめようっていう会話になったわけ。私の好きな小説には、だいたい同じような共通点があって、それが結末とか登場人物の感情がはっきりと描かれてないことなんだけども、この小説もそうで、読み終わった後に結局どうなったのかなっていうモヤモヤが残る感じ。これがすごく心地悪いっていう風に感じる人もいるはずだし、その考察をするのが楽しいって思う人たちもいて、私はどちらかというとその後者に当てはまるんだけども、この作品は本当にいい意味で心地悪い、気持ち悪い作品です。だけど面白い。私が今まで読んだ他の作品の中で似たような特徴を持つ本をあげるとするなら、コンビニ人間とか紫のスカートを履いた女とか、私は現代女性作家さんの作品が好きで、ここ1、2年はよく読んでるんですけども、これは本当にみんなに読んでみてほしい作品なので、この本ぜひ試してみてください。次はスマホケースです。この1、2年、水玉模様、ポルカドットがすごく流行ったと思うんですけども、私もポルカドットはすごく好きで、ファッションに取り入れてみたいなっていう気持ちはあるんだけども、私はどちらかというとシンプルな服装が好きで、ドット柄をファッションに取り入れるのには勇気がいるから、今まで取り入れられてなかったんだけども、たまたまケースティファイでこの可愛い水玉模様のスマホケースを見つけて、もうこれならさりげなくドットを日常に取り入れられるかなと思って、これを買ってみました。白と黒の水玉も可愛いんだけども、こういうなんかちょっと変わった感じ、なんか、この雰囲気が好きで、これを選びました。今年の春、夏は水玉をもっとファッションに取り入れてみたいなって思ってる。次にみんなにおすすめしたいのが、このくすみティです。これ実は動画の冒頭でも紹介してるんですけども、私はこのクスミティっていうティーブランドにちょうど去年の今頃フランスで出会いました。そこからこの1年ぐらい飲んでて、この1ヶ月のお気に入りっていうよりかは、もうただみんなに私が紹介したいだけなんですけども、これは本当にみんなにも試してみてほしいと思ってます。私はもともと紅茶よりもコーヒー派で、夏は毎朝起きてそこにあるエスプレッソマシンでエスプレッソを落として自分でアイスカフェラテを作って、夜寝る前でもカフェインなんて関係なくカフェラテを飲んでっていうぐらい本当にコーヒーとかカフェラテが大好き。ホットのカフェラテはちょっと苦手で、だから寒い冬は紅茶をよく飲んでます。
また熱弁しすぎて近くに行きすぎました。はい。本当に本当にみんなにクスミティを知ってもらいたくて、だからちょっとリサーチしました。で、クスミティっていうのは、もともとはロシアで生まれたブランドなんだけども、いろんなきっかけがあって、今はパリに拠点が置いてあるティーブランドです。パッケージがまず本当に可愛いのね。で、それだけじゃなくて、香りの設計が上品で、まるで香水を飲んでるみたい。茶葉にお湯を注いでる瞬間からもう匂いがふわってもう上がってきて、それだけでまずリラックスするし、実際に飲んでみると、癖はあるんだけども、なんか嫌な癖じゃなくて、スッと入ってくるような、クスミティの特徴が、大きく4つあって、1つ目がさっきも言ったように、香水のように香りが洗練されてる点。2つ目が飲みやすいのにしっかり個性があるっていう点で、3つ目がカフェインのありとなしの選択肢が豊富な点で、それは実際去年ベルギーのクスミティの専門店に行ってみて感じたことなんだけども、確かルイボスティーとかハーブティーとか、もういろんな種類のカフェインレスの選択肢がそこにあって、寝る前にはこれがおすすめとか、リラックスしたい時はこれがおすすめとか、もういろんな情報がそこにあって、選ぶだけでも楽しい。で、4つ目が、缶が可愛くてギフトに強いっていう点で、この箱だけでも本当に可愛いんだけども、クスミティには缶バージョンもあって、このぐらいの大きさの缶もあるし、その半分の大きさのこういうサイズの缶もあって、きっと友達とか家族とか恋人にプレゼントとしてあげても喜んでもらえると思う。次に私が1月お気に入りだったのがこの服です。これはオーシュバルっていうブランドの服で、私は硬めの服が好きで、これもかなり硬い素材になってるんですけども、素材もしっかりしてるから、きっと今年だけじゃなくて長く来年も再来年も着れるかなって思ってこれを買いました。私冬は雪解けの泥が服に跳ねてくるのが嫌で、真っ黒な服をよく着て外に出ていくんですけども、せっかくなら少し色味を足そうと思って、はい、これ買ってもう毎日は言い過ぎだけど本当に週に2回は着てる。次にこの無印のキャンドルです。ガラスに反射していろんなものが映り込みそうなので、ちょっとこんな持ち方をしてますけども、で、私はグリーンっていう種類を買いました。これすごくいい香りで、キャンドルって消耗品だし、お金をかけるのがちょっともったいないなって思っていたんですけども、このキャンドルは結構長持ちするし、香りもいい匂いなので、私はよく朝起きて日記を書く時間とか、あと寝るちょっと前にこのキャンドルつけてます。サイズは3種類あって、S と M と L があります。今、無印のオンラインサイトを見てるんですけども、香りは、このシリーズは4種類あって、ウッディとグリーンとシトラスとフレッシュエアの4つです。S サイズが税込みで790円で、M サイズが1290円、L サイズが1790円です。これは何サイズなんだろう。このオレンジ味のあるブラウンの容器に入っていることによって炎がより一層温かみを帯びてるすごく素敵なキャンドルです。ぜひみんなも無印に行ったらこれ見てみてください。私は次はウッディを買います。次に私が紹介したいのはこのマークスウェブの手鏡です。手鏡です。こういう可愛い布の、袋に包まれてるんですけども、開けるとラウンド型の鏡が一つ入ってます。で、裏返すと鏡になってます。これは税込みで790円で、ラウンド型とスクエア型の2種類があります。スクエア型はもう少しお値段が高くて1350円です。私は
ラウンド型にしました。で、これを買ったきっかけは、今までこうやって前髪をささっと直すときに、ハンデについてるような鏡を使ってたんですけども、その時にちょっと人目が気になってしまうことがあって、どうしても近くにお手洗いがなくて、身だしなみを整えられない時に、この鏡だったらナチュラルに身だしなみを整えられるかなと思って、これを選びました。今までは100均の鏡とか無印の鏡とか、こういう開くタイプのものを使ってたんですけど、結局蓋の部分が外れちゃって土台だけが残るっていう。これならそもそももう土台しかないし、こんなに可愛い入れ物についてるから、これは買ってすごく満足してます。次はこのチフレのリップライナーです。ピンクの143番。私は口が小さいのがコンプレックスだったんですけども、一旦リップライナー使ってみようと思ってドラッグストアに行って目についたリップライナーを買ってみました。そしたらすごくナチュラルに口が大きく見えるような気がして、だからこれは本当に買ってよかったなって思ってます。次に私が1月お気に入りだったのがポッドキャストです。これも1月のお気に入りっていうよりかは7年前とか、もう本当にエマが YouTube を始めたての頃からずっと見てて、ポッドキャストを最近また聞き始めたのね。そしたらすごく面白くて、だからみんなにもぜひ知ってもらいたいなって思って紹介します。エピソードはたくさんあって、私が最近面白いなって思ったエピソードが1月15日に公開されたエピソードで、人生がつまらなく感じて、それが怖いっていう感覚ね。これは私が本当にこの22年間の人生で、実は常に感じ続けていた悩みで、大学3年生、4年生、だから去年、一昨年がその感覚のピークだったのね。誰かの人生に対する考え方とか、こういう深いお話ってあんまり聞く機会がないからこそ、エマのポッドキャストではいろんな場面ですごく助けられてたり、新しいものの見方を得たりとか、そういうきっかけになってて、恋愛とか不安とか人生観とか自己肯定感とか、いろんなテーマについてエマは率直にあんまり取り繕わずストレートに話していくわけ。あんまり難しい単語が出てこないから、英語を学んでる立場の私からすると、そういう意味でもすごく、役に立ってる。エピソードは平均するとだいたい30分のものが多くて、私は朝起きて仕事に行くとき、準備する間とか通勤中とか帰宅中とか、そういう隙間時間に聞いてる。最後に私の1月のお気に入りのアーティストを紹介したいと思います。それがリジー・マカルパインっていうアメリカのアーティストなんですけども、私はこのアーティストに去年の4月ぐらいに出会って、一時期毎日聴いてて、私が彼女の曲の中で好きなのが、Spring into Summer っていう歌と Older っていう歌で、リジーの曲のジャンルはインディーポップとか、インディーフォークとかオルタナ寄りのポップとかベッドルームポップとか派手なサウンドっていうよりかは感情が押し寄せてくるようなもうすごく柔らかい音と声で奏でられていくような曲が多くて、スプリングイントゥサマーは季節の移ろいと同時に自分の心も変わっていく様子が描かれていて、歌詞がとっても繊細で、例えば Currents too strong とか流れをもう受け入れようとしているのと、その季節の移ろいのこの曲の重ね方がもうすごく素敵だなって思ってて、オールダーっていう曲はあと1ヶ月で23歳になる自分にとって響いてくる曲で、大人になって選択肢がとっても増えて自由になったはずなのに、もしかしたら過去の自分の方が上手に生きてたし楽しかったのかなって思う瞬間があって、そんな時にこの曲を聴くとしんみりきちゃう。この2曲は前に進もうっていう感じの曲よりも現状を受け入れる姿勢が強いのかなと思った。みんなは最近どんなアーティストを聴いてますか？ぜひコメント欄とか DM で教えてほしいです。以上が私の1月のお気に入りのものたちでした。また2月もこのコーナーをやろうと思っているので、ぜひ楽しみに待っていただけると嬉しいです。
最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。